いつもご視聴ありがとうございます。今日はですね、なんと、このね、ドライヤー、ご紹介したいなと思っています。今まではね、ちょっと普通のね、人用のね、ドライヤーを使ったんですけど、なんかね、このペット用のドライヤーがあるっていうことでね、早速購入しました。早速ですね、これを使いたいと思ってます。ね。早速、使いましょう。いい反応ですね。どうしよう。かなり難しいな、これは。これは難しいな。難しい。
ましたが、やったね。切りましたね。切った。切りましょう。切りましょう、ゆうさん。